ゴールデンマーケットが思ってたんと違うすぎた。これやんの忘れてた。おはようございます。弁当芸パカ。ちょっとゴールデンマーケットがもっとすごい観光客用のあのワイワイガヤガヤにぎやかな、なんか台湾で行ったらなんとか市場みたいな感じになってんのかと勝手に思っていたんですけれども、全然めっちゃなんかもうあの働いてる人のまかない食べる場所ぐらいのテンションだったしんどい。もうなんかだって撮影もさしながら喋りたいのにさ、なんかもうみんなすげえ睨んでくるからさ、そういう場所じゃないから感がすごくてやりにきやりにきということで、もう出てきてしまいました。え、佐藤健がいる急に現れた。さくらさくらがいたよ。で今私はこっちに歩いてきているのには理由がありまして、なんか急に中華街じゃない感がすごい建物があるので来てみました。ダダン、何これ、さっきまでの汚い中華街どこ行ったんや。ユナイテッドステイツポストオフィス、あ、郵便局や。郵便局がめっちゃかっこいいので、あれを写真に収めて道を戻って北京ダックバーガーを食べたいと思います。今日平日だから多分混んでないよね。暑い。ここはちょっと文化があれなのかな、信号みんな待っているアメリカンじゃない感じですね。はい、じゃあまた北京ダックの時に動画撮ります。マジチャイニーズタウンさん、映る人々をご覧ください。ここは本当にニューヨークなんでしょうか。見てください、向こうから来るこの人々の顔を見て見て。はい、ここはニューヨーク本当ですか。 Are you sure? マジでいない、アジア人しか、むしろ中国人しか。すごくない、このアジア率もう逆になんか支配しちゃってるよね、この土地をやはりやはりすごいなんだっけ、なんだっけ、あれどう忘れしたあ、北京ダックバーガーを探し求めてきてるんですけれども、多分こっちの方なんだけどちょっと見当たらへんねんあ、それかな、いや違うかな、なんとか28みたいな、これじゃないよね。これ結構ガチ。ここ？ムム？すごいけどなんかお肉の感じとか。え、でもなんかここな気もするな。だってこの先もう公園しかねえもん。公園しかないからここですかね。ちょっとわからん。行ってみよう。入ってみます。このまま行っちゃっていい。うわ、あ、混んでる。混んでるってことはそうなんじゃない、え、わからん。ちょっと待って、逆にするわ。わかんない。ドタバタすぎて食べるところが取れなかったんですけれども、なんだっけ、北京ダックサンド食べれました。
写真をどっかに載っけて皆さんが見れるようにしたいと思いますが、美味しかった。ソースがとっても美味しかった。そしてこんなにタイニーちっちゃかったけど1ドル25であの味が食べれるって考えたら、まあ安くも高くもないって感じ。本当に中がもうぐっちゃぐちゃですし、なんかオーダーももう順番とかないし、ちょっとムカついたけど、まあそこはチャイニーズ文化ということで。でこのこちら何が入ってるでしょうか、ご覧ください。20はごま団子のめっちゃお化けみたいにでかいやつ。これ買ってみた、食べてみたいと思います。うん、おいしい。ちょっと、あ、うわあんこにたどり着かないけど普通においしい。もう帰る、もうやだこの街。もうだってなんか中国なんだもん。すごい人ぶつかってきて、なんかドーンってされるし、おばちゃんたちに。今最後のお店で肉まん食べようと思って頼んだら、もう英語なんか喋ってくんじゃねえ、中国語で喋れみたいな感じで、私中国人じゃねえしって感じなんだけど。でなんかわ、あの肉まんが欲しかったからポークバンズプリーズって言ったら、あーあーみたいな感じで、いやあーじゃ分からんしと思ったらノーモアって言われて。肉まん屋さんなんだよそこ。肉まん屋さんなのに肉まんがもうこう今12時半ぐらい一番売れる時、お昼のピークの時点でないという。ふざけすぎマジで眩しい。ということで肉まんは断念しました。ちなみにこちらの大きいごま団子は1ドルです。もうちょっとこのなんかカオスな感じがちょっともう無理だから帰る。以上、ここどこだっけ、なんだっけ、フラッシングでした。フラッシングからお送りしました。面白いっちゃ面白いけどあんまりおすすめはできない。以上です。